まあ、5期生のみんなだってやっぱすごいんだよ。ラミーが入れたことがもう本当にラッキーガールだと思ってるからさ。そう、なんかこの間ね、セシロンが配信でホロライブに入れたことはね、いや運が良かったっていうのはちょっと違うって、そう、まあ、ラッキーな部分もあるけどそうじゃない部分もあるってそう言ってたんだよ配信で。まあ、ね、ラミーはね、その歌も歌えんし、ダンスもできんし、これといってできることって酒飲むことぐらいしかできないからさ。いやもうほんとよう入れたなと思うね。いやもうラミーの特技酒を飲むよ。スシロボタンはゲームがうまい、動画も作れる、オマルポルカもエンターテイナーだよ、企画もできる、歌もできる、マノちゃんもね歌もすごくうまかったし、でネリちゃんもさ歌も歌える、絵も描ける。じゃあラミー何できんのってなった時さ、酒が飲めるしかないんだよね。酒が飲めることが武器ですって。でもね、やっぱ運営さんとしては、ま、いろんな意図があってね、ラミーを入れてくれたと思ってるからさ、その意図が何だったのかっていうのは未だにわかんないけど、